皆さんこんにちは。このネズミ餅は過去に2回取り上げたことがあります。1回目は目隠しに配慮して一番太い歯間を生かした剪定をしました。一番左側に歯間があります。そして2回目の動画ではこの一番太い歯間を根元から切り、一番右の幹に歯間を更新しました。当然目隠しの用途は薄れましたが、柔らかい樹形になったと思います。今回はこの太い幹を切った後の経過と、先を見越して次の幹を作っていく工程をご覧いただきたいと思います。前回の剪定でこのように主幹を右側に切り替えて、その後1年経った様子がこれです。3月に入りましたんでね、今年の方向性をつけたいと思います。前回の手入れでね、そこの今カルスが巻き始めてますけど、ここが前回切ったところですね。おそらくこういうとこからね、また強いのが芽が出るかもしれませんけどね。強い芽が出てきたらまたこまめに切り取ればいいんです。カルスが巻き始めてますけど、でこれだけの太いところを切られると、こう周辺から新しいこういう、徒長枝というかヒコバエがですね出てきますね。でまずヒコバエの整理からします。これをね、太いところを切った影響でこういうふうに周辺からヒコバエが出てきます。細いのはいらないですね。付け根から取ります。これもいらないですね。これが将来的には絶対邪魔になりますよね。ですからこれはいらない。どちらまで。次ですね。これはですね、残そうと思ってるんですよね。なぜかというとですね、こっちの幹がね、今こっちに葉っぱかぶってるから、あれですけど、実はもう全然つるっとして、途中に枝がないんですね。出てくるのを期待してるんですが、今のところ出てくる気配がないので、こういうものでごまかしてるわけですね。ですからここに、幹ができてくれば、こういうふうにこの辺の枝が、この辺をね、寂しいところを補ってくれるのではないかと思うので、これは残したいと思います。で今回は、今この柔らかいうちに型をつけたいので、少しこっちへ呼び出して、この辺で幹になっていくように、後で誘引したいと思います。こっちに行こうとしてるのはない方がいいと思います。枝を作っていきたいので、主となるもの以外はなくします。とりあえずこんな風にしときます。これはですね、ちょっと外へ出していきたい。あまりが向こうへ行ってほしくないんですね。ですからこっちへ来てるもので止める。この辺で止めるとか、これ向こうへ行ってるのはなくします。これね、強いし。これもなくしちゃいましょう。このぐらいにしておくとか、あるいはこの辺が枝としてできてきたらこの辺までね、切り戻しちゃおうかと思います。前回の剪定でですね、ここに空間がすごく空いたので、こういう強い枝がですね、この部分を占領しようとして、我先にと出てくるわけですね。これなんかもそうですよね。この日が入る空間に伸びていこうとしてるわけです。この辺をちょっと調整しないといけませんね。さてこの辺にね、出てきてる強い枝ですけれども、こういう枝はですね、将来的にはどうなるかというと、こういう枝になっちゃうんだよね。直線的で味気ない枝。
こういう下の方にあるちょっと風情のある枝とは違ってズーンとしてますよね。これもそうですよね。こういうのが何年経ってもね、こういう枝の感じになっちゃうので、なくしたいと思います。この辺のは柔らかい枝になるでしょう。これとかこれがね。この強いのは今のうちになくします。これもこっちだけ残すならこれ切って詰めておくという感じですね。でどうしようかな。切り戻しちゃおうかな。同じようにこれもですね、この枝もこういう枝になっちゃうんでね。ですから今のうちになくしてこういう枝を生かすという感じですね。これちょっと出過ぎてますんで入れます。これもちょっと強いんですけどね。あんまり冷たくないな。こうしとくか。この芽がね出るかなと思います。こういう感じにするとここは落ち着きましたよね。それでこういうのですよね。これとかこれですよね。これも放っておけばこうなっちゃう、太くなっちゃうんですね。この辺の枝は弱いのでおとなしくしてると思うんですけど、ですからこっちを生かすならこっちはなくした方がいいですね。とにかくこれはダメですね。これはもうどうにもならないですね。例えばこの辺で詰めたにしてもこの形はもう変わらないのでなくします。これは暫定で残しておきますけども。でこれですよね。結局これを切るということはこの辺がなくなるんですね。どんどん大きくしてあげれば残しますけどね。この枝どうしても気に入らないのでね、なくします。向こうの方は後で雰囲気に合わせてやっていきましょう。であと、今のうちに抜いとかなきゃいけないのはこういう枝ですよね。この枝ね。立ち枝ですね。これも立ち枝なので、こっちへ逃がす。これしておきますかね。これも少し枝先をちょっと向こう行き過ぎてるのでね、少し勢いを抑えたいという感じですね。このぐらい。ここはこのぐらいかな。ここまでなくすか。こんな感じですね。これは残しとくやつですね。あとこれはこっちでちょっと出っ張りすぎているので押さえたいと思います。これもね、後で抜きたくなるかもしれないんですよね。これ立ち枝ですね。ちょっと内向してます。これはダメです。残せません。これはちょっと向こう行き過ぎてますのでね。これ内向枝ありますけどね。あんまり杓子定規に取っちゃうと
色気がなくなっちゃうんでね。この辺はちょっと整理したいですね。これはちょっとうるさいかな。これもちょっと切り戻したいですね。これがいいかな。これ気になりますかね。これが出てくるかな。どうしとくかな。ネズミ餅切ってるとね、ちょっとなんていうのか、青りんごみたいな香りがしますよね。これはちょっと内向すぎだな。このぐらいでいいかな。これ変ですよね。これね。これをちょっとやめましょうか。これだけ残して、こうしときましょう。はい。で、あとはこの上ですね。ちょっと行き過ぎ。これちょっと強いですね。さっきここで切りましたけど、もうちょっとおとなしくさせたいので、ここまで戻しましょう。これもちょっと行き過ぎててね、この枝が生きてれば切り戻すんですけどね。どうしましょうか。このぐらいにしておきますか。はい。で、この辺も行き過ぎですね。このぐらいでいいんじゃないかな。これも強いですね。この脇のが、これはどうなってんだ。いらないね。これもちょっと切り戻して。こんなもんですかね。今回はこれを誘引して、将来的にはこんな感じにしたいんですね。まあいろいろやり方ありますけどね。例えばここにこんな風に立てて、ですね、こういう風にする。とりあえずこれに引っ張っときゃいいぐらいですよね。もう少し引っ張っちゃって、こんな風にしといてですね。まあ芽が出てきたらですね、例えばこの辺にこう立てて、これをこう誘引していくと。2段階にしようと思います。これ置いとこうかな。今年もまたこのホトトギスがね、バーっとこう吹いてくるんですね。
とりあえずこうしておきます。道路側からはこんな感じ、家側からはこんな感じになりました。主観を更新する前との比較です。この撮影の3週間後にはもう新芽がたくさん吹いています。5月には白い花が咲くでしょう。ご視聴ありがとうございました。